11時19分を回っています。おはよう前橋からお送りしております。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香と普通のじいちゃん古戦じじいです。よろしくお願いします。普通のじいさんです。ふてくされてますけどちょっといろいろね変化つけてみたんだけど、ふてくされてるわけじゃん。ふてくされてるようにちょっと聞こえましたけど、聞こえちゃったか。そんなことないですよね。そんなことない。おへそはちゃんと正面に向いております。今どうかな、後ろにあるかもしれない。はい、はい、というわけで今日のメールのテーマ、おじいちゃんいきましょう。そのテーマは秋の味覚。はい、今日は秋の味覚。もうね、最近はもう秋めいてきましたもんね。そうだね。ねえ、秋ね。ラジオネームキングヤスさん。ヤスさん、おはようございます。おはようございます。お寺の庭で、落ち葉で焼いた焼き芋を頬張る子供たち、そんな光景が浮かぶ秋の味覚。そう、焼き芋。スーパーの店の入り口で売っている焼き芋の甘い匂いに誘われてつい買ってしまいます。最近は糖度が高くて甘い実のねっとりした品種が増えて、スイーツ感覚で人気も高いようです。私は昔ながらのホクホクした食感の焼き物が大好きなので、なかなか出会えなくなってちょっと残念です。皆さんはねっとり系、ホクホク系、どちらの焼き芋がお好みですかっていただいています。うーん、おじいちゃんは共通共通です。あのホクホクが好きなの。最近ねっとりのばっかりの売ってるのが、そうですね、うん、美味しいんだけど甘くてね。だけどホクホクのね、うん、昔のが好き。昔のが好き。昔はホクホクの方が多かったような気がするんだけどね。私は断然今のねっとり系が大好きで、うん、で、うん、キングヤスさんも糖度が高いって言ってるものがあったじゃないですか、うん、で特に私好きな品種があって、うん、あのシルクスイートっていう品種が今すごく流行ってて、うん、これあの本当に甘くて、うん、スイートポテトとか栗きんとんのような、うん、本当に濃厚な甘さで、こうね粘り気がすごくあるさつまいもなんですよ、うん、でこれ最近知ったんですけど、実はこのシルクスイートって群馬県発祥なんですって。お、品種改良して作った。そうそう、しかも伊勢崎市の金子種苗さんが開発した、うん、そうなの、うん、ものなんですって。すごいじゃん。お、すごい、私の好きなもの群馬発祥だったんだと思って、伊勢崎。そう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 、本当にねシルクって名前だから、うん、絹のように滑らかな食感なんですよ、うんうんうん、これがねたまらなく好きなんですよ。 そこでシルクつけたんだな、伊勢崎は。絹産業のほら、そうですよ ね、 ね群馬はね。でもちょっと富岡かななんて思ってたら、うん、伊勢崎もだから結構多いじゃない、ね、そうですよ、桐生とかも、うん、だけど縄文カルタでもね、目は名泉織り出す伊勢崎市って言ってますもんね。ね、こういっぱいあったんだよ。ね、そうですよね。織物のね。焼き物関係だと、うん、アレルヤハレルヤさん。僕は焼き芋が好きと、うん、スーパーに行くと店内に入ってすぐ横に焼き芋が売られていて、うん、甘い匂いに誘惑されちゃいます。ね、あの入り口のところにね、焼き芋売ってんだよね。あれ気がついたいつぐらいからね。昔はなかったけどね。私も中学生ぐらいかな。ねえ、でもその頃は多分あれ結構高めにあるから視界に入ってなかったのかな、うんうん、ああ、やっと見えるようになった。やっと見えるようになったのが。すごいですか。あれ危ないからじゃないの、やっぱり。やっぱそうですね、ちっちゃい子にはさ、ほら触ったりとか。そっか、うん、だからちょっとなんかちょっと高めに置いてあるんですね。高い目にね。ただあのスーパーの焼き芋本当バカにできないぐらい美味しいですよね。そそるよね、あの出入り口もね。あれは美味しい、うん、ね。ラジオネームトゥーパンプスさんですね。パンプスさん、アンさん、じいさん、おはからです。おはから。パンプスさん、秋の味覚といえばキノコ、うん、今は栽培技術が進歩して一年中キノコがあり季節感がなくなりましたが、うん、私の第二のふるさとポーランドはね、うん、あの高級食材ポルチーニの大産地です、うん、緑が豊かな国ですから、うん、今の季節林に入るとポルチーニがポコポコ自生していますと。そうな高級なキノコが収穫した うん、ポルチーニは道端で子供たちが売っていたりするんですって。輸出される、うん、うん、平気ですか。お小遣い稼ぎになるんだね。え、多分そうなんでしょうね、うん、輸出されるポルチーニは高級食材として扱われますが、うん、ポーラ
ランド国内では収穫されたばかりのものは庶民価格で買うことができるんです。大量のポルチーニを使ったスープはポーランドの国民食ですが、濃厚な香りと味でビールが進むくんと、うん、へー、高級なイメージありますもんね。うん、そうだね、国が違えばね。そうですよね、その辺に生えてる、ポコポコ大産地ですから、ポコポコ生えてる、ポコポコって響きがまたいいですよ ね、 ね、想像しやすいというか、キノコっぽいポコポコ生えてる。うーん、秋の味覚って感じしますね、焼き芋もキノコもね。キノコはそうだね、うーん、秋の味覚って感じするわ。ラジオネームをイーさんからいただいています。イーさん、昨日実はこの曲でお会いしました。イーさんで、あーちゃん、俺はね、イーさんじゃなくて、イーさんだよって言われて。あ、イーさんなんだ。そうなんですって。あれ、コセンちゃんもつうか、わかんないもんね。あ、俺友達でイーちゃんつんがいて、あさあ、イーちゃんイーちゃんって言ってる子がいたんだけど、はいはい、うん、だから、イーさん、イーさんだそうです。イーさん、そう、間違えたね。イーさん、行きましょう。では行きましょう。イーさんからいただいています。イーさん、覚えなきゃ。イーさん、明日は小学校の運動会です。うん、わあ、そんな時期ですね。天気が気になりますが、ね、今日ね、今日は子どもたちは運動会の練習に励むことでしょう。もちろん私も運動会を見に行く予定ですが、シートを敷いて食べるお弁当も秋の味覚かな。明日も気持ちいい空の下で美味しくお弁当が食べられたらいいなといただきました。ねえ、てるてる坊主になろうかな。みんなのために活躍してくれ、うん、今日揃おうかな。お願い、おじいちゃん、はい、ね、これシート敷いて食べるお弁当、うん、これ秋の味覚ですよ、ね、の運動会のお弁当の中身、うん、何があったらテンション上がりますか。何があったらかな、うん、まあ焼き鳥にビールかな。ちょっと待って、それは子供の話じゃないでしょう。あ、そっか、そういうこと、大人のことしか考えなかった。子供じゃないでしょうが、うん、子供でお願いします。子供は何だろう、卵焼きとかそういうのかね。あー、ね、確かに卵焼きって各家庭違いますもんね、味が、うん、そうだね。おじいちゃん家は何卵焼きでしたか。うん、普通のちょっと甘いやつだったね。お砂糖とお醤油とか、うん、私のうちもそうですよ。お砂糖だけじゃなくてちょっとお醤油垂らして、うん、なんて言うんです、甘じょっぱい、甘じょっぱい、醤油入ってなかったような気がするな。あ、そうなんですか。うちのお母さんのは、じゃあもうシンプルに、うん、うちの嫁のは結構あのね、しょっぱい味の卵焼きとか、はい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 、うん、作ってたけど、うーん、ネギが入ってるやつとかね。そっかそっか、うん、はあ、大人っぽいやつを。いいですね、だし巻き卵みたいなのも、うん、またね、美味しいですもんね。ですね。ラジオネームパパラッチオさんからいただいています。ラッチオさん、秋の味覚といえばやはり柿ですね、うん、僕は秋に食べられるスイーツの中では柿が大好き。毎朝リンゴなどのスイーツを食べるのが習慣になっているのですが、そこに柿が出されるようになると秋になったなと感じます。また最近は少し見る機会が少なくなりましたが、街を歩いてると庭に柿の木を植えている家がたくさんあって、うん、その木にオレンジ色の柿の実がなっているのを見るとやはり秋になったなと感じることができます。このように柿は秋の風物詩だと思います。なるほど、柿ね、柿はね、これなんかちょっと熟してるのと硬いのどっちが好きですか。うん、いいじゃんね、硬い方が好きだったかな。ていうか家にさ柿の木が5本ぐらいあってさ、微妙に種類が違うんだよ。あ、そうなんですか。うん、うん、で、うん、まあ、家にそんだけ木があって実がそんだけなると、はい、もう柿はね進んで食いたくもない今え、でも近所の方にお裾分けとかどうしてたんだろうね。ほったらかしたことをほら、ね、柔らかくなって勝手に落っこってさ、うん、ちょっとねバッチくなるけど、うん、でもちょっと熟してるの好きです私は。だから木からもいでね、うん、食べたりとかしたよ子供の頃。あ、いい経験ですね、お家に柿の木があるなんて、ね、ケーキ買ってもらえなかったんで、はい、時間が参りました。
は8時47分を回ろうとしています。おはよう前橋からお送りしております。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香と古仙じいちゃんだよ。かわいい。どうしたのじいちゃん。さっきちょっとなんかぶっきらぼうに言っちゃったんで今日はちょっと今日じゃねえや今ちょっとおどけてみましたけど、かわいかった。古仙じいちゃんだよ。かわいい。もうずっとそれでいてください。わお。もうなんか犬みたいにもうよしよしよし犬かよみんなおはよう。ワンちゃんって元気。さあ今日は可愛らしい古仙じいちゃんとお送りしています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今日のメールのテーマお願いします。今日のテーマ秋の味覚。ラジオネーム富岡のアリオンさんからですね。アリオンさんいらっしゃいませ。私のおすすめは明和町の梨ですと。明和町付近の土壌は梨栽培に適した条件であることが分かり、明治の初め頃から梨栽培が始まったそうです。そして一番注目しているのが秋麗という品種で、甘みはもちろん酸味がないので試食をした8割の方が買っていくとか。実は私もまだ食べてないんです。お二人からのプレゼントを期待していますのでよろしくときました。期待するだけ無駄かもしれない。しゅうれっての知らないな。私食べたことあります。あるの。はい、この明和町の梨、すっごい甘くてみずみずしくて美味しいです。明和町はその、鶴のね、ちょうど群馬県の鶴の形のちょうどお顔のあたりにある部分なんですけど、本当に群馬県内でも3本の指に入るって言われるくらい梨の生産地なんですね。そうで、ちょっと行ってみたんですよ。行ってみたんだ。そう、すっごい美味しくて、私もこのアリオンさんが言ってる8割の方の中に入ってます。そうですか。もう即買いね。もう即買いですよ。すごく美味しかったです。甘いんだ。なんとね、なんか120年ぐらい続いてるんですって。この梨の栽培っていうのかな、こういうのが。すごいですよね。120年か。梨のね、メールをいっぱいいただいてまして、ラジオネームエイトママさんからいただいています。ママ秋は美味しいものがいっぱいですね。私が好きなのは梨です。シャリシャリの食感、口いっぱいに広がる梨の果汁。メールを書いたら梨が食べたくなってきましたと。私も今エイトママさんのメールを、なんだろう、聞くと見ると、なんか梨の果汁のジュワーっていう音が聞こえてきました。ジュワー、口いっぱいに広がるね。あれがラジオネームひーくんさんもね。ひーくんさんなんてすごく面白いよ。見て、こせんちゃん。何メッセージ。梨、何それ。ただその一言だけ。そっか、それね、それ見ないと分かんない文章で伝えないのね。そう、もう一言、梨という一言いただきました。なるほど。ラジオネームハワイのママちゃん。ママちゃん。あんちゃん、こせんちゃん、おはから。おはから、ママちゃん。お元気かしら。元気ですよ。ママは元気だわ。よかったですよ。ママはやはり松茸ご飯。松茸ですか。あと土瓶蒸しでいいの。土瓶蒸しが秋を感じます。あったけの土瓶蒸し。古仙ちゃん、個展決まりましたよ。あ、決まったの。12月に予約しました。今は皆さんから欲しいと言われ、来年の小さいワンちゃんミルキーちゃんのカレンダーを作成中です。めちゃくちゃミルキーちゃんのワンちゃん、お楽しみください。いただいています。個展も決まったみたいです、ね、また12月ね。おめでとうございます。でママは戻っちゃうけど、秋の味覚は松茸ご飯。松茸ですね。ねえ、ママちゃん生えてるの。松茸生えてるのかな。生えてそうですよね。ちょっとお山の方みたいな話だし。確かに。あ、松茸か。鮭ちゃんもね、秋の味覚っていうとね、以前俵萌子美術館にいた頃は働いてたってことですかね。秋は段ボール箱いっぱいの松茸が毎年いただいていました。ダンボール箱で何もらえちゃった。田原さんとスタッフで焼いたり、土瓶蒸し。ちょうど松坂牛が届くと、松茸入りすき焼き、もう一生分の松茸食べました。
もちろん今は食えないけどと。まだ一生分も食っちゃったからもう今今後の人生は松茸なしで松茸ロスでいいんですよ、はい、厳しい、羨ましい。さくちゃん、もうだって一生分食べちゃったって自覚してんだからねまだ食いたいない仲がよろしいこと、うん、箱で届けばいいな。仲がよろしいこと、羨ましいな、いいな。さけちゃん、高崎のパパさん、パパさん、天高くパパ、こゆる秋、うん、超えてますか。食欲の秋がやってきました、うん、本来であればこの季節はスーパーのお魚コーナーには新物の生サンマかなが並んでるはずなのに、解凍物の生サンマが目立ちます。旬のサンマを無料で食べられることで有名な目黒のサンマ祭りも開催で初めて解凍サンマを使用したくのこと、うん、イカも相変わらず解凍物ばかりだし、うん、海の事情が変わりつつあるみたいだ ね、それなりにね事情があるんですよね。ねえ、まあね、あの国がね取ってしまうという、ね、つうかまあいろいろねね、うん、でも去年からだっけ、あのなんだろう、日本はサンマは一年中取ってもいいよっていうね、ありましたもんね、制限をね、解く、うん、だから今年は早もがち、奪い合い、うん、まあ、ちょっと聞こえが悪いな、うん、そっちがそっちならこっちもこっちだみたいな、あちょっと変なこと言っちゃったな譲り合ってほしいけどまあさ、日本を支えてるわけですからそうですよ ね、多分そんなわけに、そんな綺麗事を並べるなーなんて言われちゃいますと思うけどね、うんうん、ラジオネーム深谷から来ましたさん、来ましたさん、秋の味覚ですが、と美味しいものがたくさんあります。果物ではブドウや栗など、お酒だったらサンマですね、うん、サンマはあまり取れていなくて高いみたいです。そうらしい ね、やはり秋はサンマの塩焼きに大根おろしとポン酢で食べれば白米がたくさん食べられます、うん、そしてもうそろそろ稲刈りの時期になりますね、新米といただいています、うん、確かに新米ね、ねえ、いいね、お秋の味覚です。あの赤城山大噴火さんもね、秋の味覚はサンマでしょう、この時期は魚はこれだけで大丈夫だねと、うん、サンマがあれば他に何もいらない。グラおじさんコラムいただいてますよ、グラおじ。以前は秋の味覚だったサンマがここ数年不漁続きで、どんな味だかすっかり忘れちゃったと、刺身や塩焼きを久しぶりに食べたいですねと、うん、そうだね、サンマの刺身はね、ほんと新鮮でないとね、うーん、あー、サンマのお刺身食べたい。急に今来ました、来た、来ました、サンマ降りてきた、降りてきました、サンマ、あーでもね、高いんだよね、うん、やっぱね、アカシアじゃない方ね、あっちのサンマさん降りてきたね、あっちのサンマさん出てきたらすごく達者に喋れそうですね、ねはい、そしてですね、ラジオネームルルちゃん、ルルちゃん、そうね、今の季節関係なくいろいろな食べ物が売ってるからね、うん、あまりピンとこない、うん、でも某ファーストフード店の月見バーガー、それともコンビニに行くと秋限定のお菓子スイーツなどたくさんあるよね、うん、と、そうそう、人間湿度計、超乾燥肌の私は9月の、中頃になると空気が乾燥し始めたのがわかるよ、これからだんだんと秋が深まり冬に向かっていくのですね、といただきました。わかるよ、わかる、今日特に感じました。もうジジイはね、ほんとそうだよ、手がカサカサしてきたもん、はあ、うん、あ、空気変わったな、うん、私も今日運転してて気づきました、うん、手がちょっと乾燥してる、乾燥してる、ハンドクリーム必要な、そう、クリーム塗んないとですね、ルルちゃん、はい、そうですね、うわ、この時期が来ましたね、大変だ。じゃあルルちゃん、月見バーガーね、戻っちゃうけど、あ、月見バーガーいいね、私も大好き、秋になるとこれ楽しみに生きています、はい、はい、というわけで今日は皆さんからね、たくさん秋の味覚エピソードいただきました、ありがとうございました。どうもです。そして今日からお日帰りですね、うん、そうなりますよね、秋分の日を中日として前後3日間、合わせて7日間ずつがお彼岸の期間となるってから、うん、今日からですね、うん、そっか、じゃあお墓参りってか、お墓ちょっと綺麗にしたりとか、うん、いつもよりね、念入りにね、仏壇とかも家帰ったらやろ、やるの、やります、ちゃんとやります、仏壇を おばあちゃんおじいちゃんがいる、はい、綺麗にしたいなと思います。磨くんだ、うん、ワックスは何を使ってる私仏壇ワックスかけないの仏壇ワックスかけるんですか、かけませんよねそうだね、かけないね、ピッカピカになっちゃいますね、うん、そして
あのむーちゃんも情報ナビでお伝えしてくださいましたが、はい、広瀬川リバーフェス2019、うん、これ21日土曜日明日開催です。開催やったー。雨の中、はい、わかんないけどね。これは広瀬川をね、うん、こう3つのリバーボート、うん、リバーサップ、カヤックっていう3つの乗り物に乗って競争するんですよね、うん、はい、そうそうそう、いろいろあるんですよ、うん、で、みなかみのカッパクラブっていう、うん、そのアウトドアスポーツ、うん、私もこの間行ってきたんですけど、うん、カッパクラブさんが毎年来てくださるみたいで、うん、そう、今年も来るのかな、カッパクラブさん。カッパ連れてくる。うん、本物。あとはコセンちゃんが毎年気になってるラバーダックレース。ダックレース、うん、アヒルちゃんですね。そう、うん、参加したことないけど、ね、見に行ってるよ。本当、うん、アヒルに番号書くんだよね。そうそうそう、で流して、もう運ですよね。運って言えば、おととしだっけな、犬のうんこ踏んじゃってさ、あの皮っぺりで。え、この日ですか。そう、レース、そう、アヒルちゃんに聞い取られて、なんか散歩の人かなんかが片付けなかったんだよな、きっとな。まったく。そういう思い出があるの、うん、やだ。じゃあ今回も行って塗り替えてきてください。はい、はい、というわけでね、3連休前橋市たくさんイベントありますから、うん、ぜひ皆さん楽しんでください。ねえ、よろしくね、お願いします。そして3連休の月曜日、秋分の日、お墓ありますよね、うん、ありますね。ありますね。ありますでしょう。あります。うん、ねえ、なんでぜひね、お休みの方いましたら観覧にも、はい、ぜひ遊びに来ていただけたら嬉しいです。なんかいいことがあるかもしれない。本当、楽しみにしてるよ。かもしれないよ。そして今日この後ラグビー開幕しますから、はい、みんなで応援していきましょう、うん、初戦はロシアと戦います。頑張れ日本、ね、やっつけちゃってね。以上、この時間の担当は磯木彩香と小泉じいちゃんだよ。また明日、バイバイ。あ、明日休みだ。